ポポルブ第29章犠牲にされる不足の人々。神々の言葉に従ってバラムキツェ、バラムアカブ、マフクタフとイキバラムによる人さらいが始まりました。彼らは一人か二人で道を歩いている不足の人たちを次々に捕まえました。そしてトヒルとアビリシュの前で犠牲にしてその血を神々に捧げました。犠牲となった者の血が道端にこぼれ、首は道端に置かれました。ジャガーの足跡に似ている4人の残した足跡を見て、不足の人たちは言いました。ジャガーが彼らを食べてしまったに違いない。バラムキツェ、バラムアカブ、マフクタフとイキバラムは人々の前に姿を現すことなく多くの人々がさらわれました。不足の人たちが気づいたのはだいぶ経った後でした。これはトヒルとアウィリシュの仕業だろうか。神官たちの足跡をつけてみよう。不足の人たちは神官たちの足跡をつけてみました。けれど足跡ははっきりしていないし、見つかるのは鹿やジャガーの足跡ばかりでした。雲がかかり、にわか雨も降り、泥にまみれ、不足の人たちは足跡を追うのに疲れ果ててしまいました。しかし、トヒル、アウィリシュとハカウィツは若者の姿をして、トヒルの浴場と呼ばれる川岸で水浴びをしているところを不足の人々が頻繁に見かけていました。不足の人々が見かけるとすぐに姿を消してしまう。彼らは石像の魂でした。その後、とうとうバラムキツェ、バラムアカブ、マフクタフ、イキバラムたちのいるところも見つけることができました。こうして不足の人たちは誰がどのようにして仲間たちを殺しているのか分かったのです。